カードをご利用のお客様は乗降の際、カードリーダーにピッとなるまで1秒以上しっかりとタッチしてください。なお、扉が閉まりますと乗車の受付ができません。ご乗車時 IC カードをタッチされていないお客様は降車の際 IC カードをご提示の上、運転士に乗り換えの有無と乗車された停留場をお知らせください。両替は運転士側の両替機でお早めに願います。夢を叶える暮らし替え、不動産のことならエコー商事、新築リフォームのことならエコー商事、住まいのトータルカンパニーエコー商事へお越しください。めまい、耳鳴り、頭痛、がん、免疫異常、子宝、婦人科の漢方の相談は大誘導薬局。心と体の健康情報館、漢方の大誘導薬局へは当駅を降り、信号を渡って徒歩1分、次でお降りください。次は松虫でございます。皆様にお願いいたします。お荷物は座席に置かないで、お一人でも多く座れますよう譲り合っておかけください。また、携帯電話の通話は他のお客様のご迷惑となりますのでご遠慮ください。車内マナー向上にご協力をお願いいたします。
タッチしてください。IC カードをタッチしてください。この電車はIC カードをタッチしてください。IC カードをタッチしてください。この電車はただでは行けない道でございます。この電車はただでは行けない道でございます。次は住吉でございます。恵比寿町方面へお越しの方はお乗り換えください。お乗り換えの方は運賃のお支払いの
どうしたら近くに来ないな。IC カードをタッチしてくだいけない、そっち行けない。あ、こっちは全然遅くない。次は本日も関西電車をご利用いただきありがとうございます。次は阿部
ードをタッチしてください。IC カードをタッチしてください。IC
カードをタッチしてください。IC カードをタッチしてください。IC カードをタッチしてください。IC カードをタッチしてください。カードをタッチしてください。次は大正時でござい東京47
実な鑑定でお客様の大切な商品を大切にお預かり、高価買取いたします。丸高質店へは当駅西へ徒歩1分。女性の方、初めてご利用される方のご来店を心よりお待ちしております。整形外科、リハビリ、ペインクリニック内科の井上クリニックへお越しの方は当駅西へ徒歩1分です。次は東港でございます。